ご覧いただきありがとうございます。フリーアナウンサーの島江里子です。今日のテーマは滑舌が良くなる早口言葉トレーニング外国編をお届けします。人前で話す講師の方ですとか、こうした YouTube で自分の声で発信している方、それから就職活動などで面接を控えている方は、滑舌がいい、とってもいいことがたくさんあります。例えば自分はどんなにいいことを言っていてもなかなかうまく伝わらない、聞こえづらいと相手の方もちょっとストレスを感じてしまったり、印象が悪くなってしまいますよね。ですから一日のこの習慣としてぜひ早口言葉を使って楽しく滑舌トレーニングしてみてください。これは健康づくりですとか若さを保つ、そういった意味でも効果が感じられます。それでは今日は3つ、国の名前ですとか都市、町の名前で言いにくいものの早口言葉を集めてみましたので、一緒にやっていきましょう。一つ目の早口言葉はこちらです。ブラジル人のミラクルビラ配り、ブラジル人のミラクルビラ配りです。どれだけ素早くビラ配りするのかなって想像するだけでちょっと面白くなってしまうんですが、結構言いにくい早口言葉なんですよね。じゃあなぜ言いにくいかというのをちょっと分析してみました。こちらなんです。はい、この今振り仮名みたいにつけているのが母音というものです。日本語は必ずあいうえをどれかの音がくっついていますよね。ブだったらう、ラだったらあ、字だったらいになるんですが、よく見るとうあいですとかいあうとかうあうあ、つまりうあいの並びが多いんですね。で、例えばうとおとかいとえっていうのは口の形が似ているんですが、いあうというのはそれぞれ口の形が全く違うので、しっかりと口を開けて言わないとぼやぼやもこもこっと聞こえてしまって相手の方に聞こえにくいんですね。ですからこの口をもごもごっとしか開けないとこの早口言葉が言いにくいんです。ですからうまく言えなかったなという方はぜひ母音のトレーニングをしてみてください。こんな感じです。あえいうえおあおですとかあいうえおでもいいので、一つずつ母音の音を練習してみましょう。では一緒にあいうえおを2回言いましょう。3、はい、あいうえお、あいうえお、しっかりと口を開けて練習します。そうするとこの早口言葉が少し言いやすくなります。言ってみましょう。3、はい、ブラジル人のミラクルビラ配り、いかがですか。少し滑らかになりませんでしたか。でしっかり母音の練習をするとこれが言いやすくなるんですね。さあでは3回続けてチャレンジしてみましょう。3、はい、ブラジル人のミラクルビラ配り、ブラジル人のミラクルビラ配り、ブラジル人のミラクルビラ配り。お疲れ様でした。いかがでしたでしょうか。しっかりと母音あいうえおの口の形を意識して練習してみてください。2つ目の早口言葉はこちらです。チェジュ島の地図帳、チェジュ島の地図帳です。これも言いにくいですよね。どうしてこの早口言葉が言いにくいのかというと、これはチャ行とジャ行、そしてザ行、この3つの似ているようで違う行がこう並んでいるからなんですね。で、この3つの行の共通点というのが、チャ行もジャ行もザ行も舌をしっかりと歯の裏側に当てる音なんです。つまりまさに滑舌で舌がうまく滑らかに回らない方はとっても言いにくいんですね。この早口言葉が言いにくかった方は舌の動きをしっかりとこう動けるように練習してみましょう。練習の方法としてはチャ行とジャ行、それからザ行を練習します。では一緒にやってみましょう。まずはチャ行です。チャチェチチュチェチョチャチョ。3、はい、チャチェチチュチェチョチャチョ。次、ジャジェジジュジェジョジャジョ。
三杯、じゃじじじゅじぇじょじゃじょ、そして座行です。ざぜじずぜぞざぞ、三杯、ざぜじずぜぞざぞ。いかがでしょうか。しっかりと息をこう舌で切るようなイメージで、しっかりと、音楽で言えばスタッカートみたいなものなんですが、しっかりと舌で歯の裏側にパッと当てて息を切るように心がけてみてください。それではこの早口言葉を3回連続で言ってみましょう。よろしいですか。3、はい。チェジュ島の地図帳、チェジュ島の地図帳、チェジュ島の地図帳。お疲れ様でした。今度は少し言いやすくなりましたでしょうか。ぜひ茶行、茶行、座行の練習もやってみてください。最後の早口言葉はこちらです。この茶筒はマサチューセッツ州製茶筒、この茶筒はマサチューセッツ州製茶筒です。ちょっと面白いですよね。洋風の茶筒なんでしょうかね。で、この早口言葉もかなり難しいんですが、2つ目の早口言葉、先ほどのものとポイントが似ています。こうやって分析してみると分かりやすいんですが、とにかく茶行、他行、打行、すごく多いんですね。いずれもしっかりと発音、さっきと一緒で舌がしっかり歯の裏側にポンとつかないと聞こえにくいということ、それからこれらの行が言いにくい方っていうのは口角をしっかり上げて言うと間違いにくいんです。しっかりと口を上げると、すると口の面積も広がるので、はっきりと発音しやすくなりますので、ぜひニコッと口角を上げた状態で言ってみましょう。これはもう笑顔力アップにもなるので、ぜひやってみてくださいね。では口角を上げながらちょっと練習してみましょう。まずは茶行です。茶チェチチュチェチョチャチョ、三杯、茶チェチチュチェチョチャチョ。次は打行です。ダデジズデドダド、三杯、ダデジズデドダド。はい、次は他行です。たてじつてとたと、三杯、たてじつてとたと。 OK です。じゃあではこの早口言葉も3回連続で一気に言ってみましょう。口角を上げながらですよ。三杯、この茶筒はマサチューセッツ州製茶筒、この茶筒はマサチューセッツ州製茶筒、この茶筒はマサチューセッツ州製茶筒。お疲れ様でした。これも本当に難しい。言えたあなたは素晴らしいです。でこんな風にしっかりと楽しく早口言葉トレーニングをやりながら滑舌練習をすると、笑顔力もアップしますし、しっかりと伝わりやすい話し方になりますので、ぜひ練習してみてください。こういった話し方のコツはチャンネルの他にも、話し方のメールマガジンですとか LINE アットでもお伝えしておりますので、ご興味のある方はぜひそちらも概要欄から覗いてみてください。それでは今日も最後までご覧いただきありがとうございました。